どうもこんにちは。僕です。こんにちは。どうもオリーブです。どうも僕です。はい。今日もキャンプですね。そうですね。今日は道志の森2019年初でございますね。とても寒いです。寒い。マイナス、今日の朝はマイナス5度ぐらいいってましたからね。どんぐらい寒くなるか。今日はこれ紹介していいんですか？これ紹介していいよ。いいですか？先輩は新しい幕とタープ、これなんていうんですかね。どうだね、タープテント、テントね、フィールドアフィール、あ、フィールドアワンポールテントっていうのがフィールドドア知ってる、聞いたことあるな。フィールドアワンポールテントって書いておー、ごめんなさい。連結とある。そうそういいですね。すげえ広いっす。ファミリー系ですね。ファミリー系の、いや、ソロ系ね。ソロ系で一応ね、結構でかいっすよね。おしゃれ系ね。おしゃれ系でこんなにでかいっす。タープも悪くないですね。で、私はこれですね、ミニピーク久しぶりに出しました。もう久しぶりに出したからもう訳が分かんなかったですよ、立て方が。でスノーピークのペンタだったっけな、タープを連結してみました。で先輩がこんだけタープ上に上げるもんで、俺も負けじとぐーんと上げてみました。中はこんな感じでおしゃれキャンプということでやっていきたいと思います。で昼飯も食って昼寝してですか。たまには昼間から飲んでもいいんですけどね。それもいいね。どうしてもなんか夕方からじゃないとみたいなチャイムに合わせてみたいなね、今からね、いう感じですけど。じゃあ楽しくやりましょう。先輩が本間製作所の薪暖炉、薪ストーブ買いました。詳しくはコヨーテチャンネルを見てくださいおや、バチバチ言ってる。いいっすね。いいっすよ。あったかい。ビール飲みたいです。いいんすか？はい。お疲れ様です。乾杯。はい、竹ビール乾杯。北海道和牛本級入りやっていきましょう。ぼちぼち。
なかったら酔い回るな。置いてます。いただきます。うん、うまい。続きまして国産豚バラ。あっちあっちあ